どうも、大悟です。今回ですね、お金の話をしたいと思うんですけど、お金と脳科学の話ですね。お金がない中年にですね、起きる脳科学的悲劇って話なんですけど、実はですね、お金のストレスって、お金をたくさん持ってるかどうかってことじゃないんですよ。お金が足りないっていうその感覚ですね。例えば自分は、月7万円で生きていけるよっていうふうにですね、言う人もいるわけですよ。ミニマリストの人とかね、ミニマリストの渋君ってね、あの子が僕のチャンネルとか見てくれてますけど、彼なんか7万円で、いざとなったら7万円で生きていけるっていうふうにですね、言ってるわけですよ。そういう人は月7万円ぐらいだったらね、バイトとかすれば稼げるんで、お金が足りないって感覚にはならないんですよ。ところがですね、やっぱりどんなにお金を持ってる人でもバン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 お金を使っちゃって、借金地獄だったりだとか、芸能人とかでも火の車みたいになっちゃってる人とかいっぱいいるわけですよ。でこういうお金に関するストレスがやばいって研究はですね、たくさんあるんですよ。で今日はですね、そんな研究もちょっと紹介しつつ、じゃあ中年になってからね、いい年になってからですね、お金がないとですね、どういうお金が足りなくなるとですね、どんなことが起きるのかってことをですね、ご紹介したいというふうに思います。このチャンネルはこういうふうに様々な心理学やですね、科学の知識を皆さんにご紹介しますので、ぜひですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。というわけで、今回ですね、お金のストレスの話なんですけど、まあ皆さんご存知の通り、ニコニコをですね、僕のニコニコチャンネルをですね、ご覧の方はですね、もうご存知の通りだと思いますが、人間をですね、めちゃくちゃ老けさせるのがですね、実はお金のストレスなんですよ。お金がないとですね、例えばドカ食いする量が増えたりとか、IQ まで下がるということが分かったりしてるんですね。自己コントロール能力もなくなるし、まあいいことなんもないわけですね。はい。で、これですね、いろんな、ね、原因がですね、あるよって言われてるんですけど、実はですね、今日ご紹介する研究はですね、テキサス大学の研究なんですが、この原因がですね、お金がないといろんな問題が起きる原因が、お金がないとですね、脳が縮むっていうやばい研究が出てるんですよ。わーって話ですよね。はい、これテキサス大学の研究です。20歳からですね、89歳の男女304人を対象にした研究で、みんなの脳をスキャンしてですね、いろんなことを調べました。例えば、脳の灰白質の量ですね。まあ、要するに脳細胞が多いかどうかですね、こういうのとか、あとは脳のネットワーク効率。まあこれはまあ脳のですね、いわゆる細胞同士のコネクションが優秀で、ちゃんとですね、情報がですね、素早く伝達できるかっていうことを調べて、まあ脳の細胞の数と脳のですね、機能っていうのを調べたんですよ。で、参加者全員のですね、収入だったりだとか、教育レベルとか、あと雇用状況とか経済状態とか、そういうのをですね、まあいわゆるお金にまつわるですね、なんか内容ですね、それとですね、脳の状態っていうのを調べた、比較したんですよ。で結果どういうことが分かったかっていうと、お金がある中年、35歳から64歳ですね、はい、まだ僕ギリギリ中年にはなってないですけど、もう35以降中年なのか、この研究だとシュールですね。35歳から64歳のですね、お金があるですね、中年の人ほど、脳が大きい、開発質の量が多かったんですね。つまり脳細胞の数が多くて、脳が大きかったんですよ。でさらに脳のですね、機能も良かったです。ネットワーク効率もやっぱりお金がある中年の方が高かったんですよ。でさらにこれはメンタルの良し悪しとか、現在のですね、認知機能のレベルとかを考慮してもやっぱりお金がある人は脳がでかかったんですよ。これどういうことかっていうと、例えばメンタルが落ち込んでる人、何かしらのですね、病気に一時的にかかっていて、メンタルが落ち込んでる人とか、ストレスとかでですね、メンタルが落ち込んでる人をとか、そういうのをですね、加味しても、やっぱりお金があるかないかで脳のサイズっていうのは全然違っちゃったんですよ。つまり、脳の状態が一時的に悪くなってたとしても、お金があるんだったら脳のサイズっていうのはある程度大きかったんですね。こうなかなかこれ面白いですよね。はい。でですね、これ、よく言う人がいますけど、言い訳でよく使われますけど、自分は子供の頃お金がなくて、ね、それで十分に教育を受けられなかったからとか、学歴が低いからとかいうことを言い訳にする人いるんですけど、これも実は関係なかったんですよね。子供の頃に貧しかろうと、裕福であろうと、そう、子供の頃の経済状況をですね、調整しても、やっぱり現在、今中年になった時に、今お金がある人の方が脳がでかかったんですよ。そうだから、結局ですね、貧しい家庭で育ったかどうかは関係なくて、大人になってからお金があるかどうかっていうのがですね、脳のサイズをですね、左右してるってことがですね、分かったんですよ。これなかなか面白い、ですよね。でこの原因っていうのはですね、まあ、あんまよく分かってないんですけど、収入が低い職業はですね、やっぱりですね、健康に良くないと、食生活をしたりとか、なんかね、このね、生活リズムが悪くなっちゃったりとか、そういうことが起きてしまうせいで脳が縮んでるじゃないかとか、このですね、貧しさのストレスっていうのがですね、純粋に脳を縮めてるんじゃないかとか、貧しいとですね、あんま脳を使わなくなるんじゃないかみたいな、結構ひどいですよね。こういうことをですね、一応研究者は指摘してるんですけど、まあ、原因はよう分かってないんですけど、とりあえずお金がないと脳が縮むってことなんですよね。だから自分の脳のためにも、だからある意味ね、中年の最強のボケ防止はですね、サイドビジネスなんじゃないのかというふうにですね、言えるということなんですよね。で実際にですね、貧しい
状態っていうのはですね、やっぱり、環境の問題とか教育の問題が大きいっていうふうにずっと言われたんですけど、この研究のデータが示してくれるのですね、なかなか興味深い結論で、やっぱりこう経済的な、いわゆるお金ですね、そういう資源っていうのが資本がですねないことによって脳の機能が低下して、脳の機能が低下するから、貧しくなって、貧しくなるからもっと脳の機能が低下してっていうふうになることによって、年を取れば取るほど格差が広がりますよね。で、そういうふうにですね、こう貧困の差って、貧富の差ってできるんじゃないのってことを指摘してるんですよ、研究者。なかなかこれ面白いですよね。そうだから、これはまあね、ちょっといかんともしがたいんですけど、たださっき言った通り、これはお金をたくさん持ってなくちゃいけないかっていうと、もちろん持ってるに越したことはないんですけど、大事なのは足りてるか足りてないかだけなんですよ。だから変なことにお金を使ったりとか、わけわかんないことにお金を使ったりとかですね、変なことに騙されて退職金をね奪い取られるとか、そういうことをですねしなければ、基本的にお金は足りるわけですね。じゃあ、そういうふうに賢くお金を使うにはどうすればいいのか、お金に振り回されないで生きるにはどうすればいいのか、ということですね、気になると思うんですけど、一応ですね、こういう、お金に関する心理学の集大成というか、それをまとめた本がですねありますんで、ご紹介しておきます。今日のですね、おすすめの本はですね、マインドオーバーマネーって本ですね。193の心理研究で分かったお金に支配されない13の真実という非常におすすめの本になりますので、ぜひチェックしてみてください。番組タイトル下の説明欄の方に、この本のリンクは入れておきますので、説明欄からチェックしてみてください。でですね、これも言うと、もうね、自分もあんまいい年だと、まあ、30代に入ってきたし、とかですね、あれ30代真ん中ぐらいだし、そろそろお金稼いとかないとやべえ、脳が縮み始めるかもっていうふうにですね心配する方は、お金を稼ぐでもいいんですけど、あのね、無駄なことにお金を使わない、節約するって意味じゃないですよ。意味あるところにお金を使うことによってお金は増えるんですよ。で、突っ込んでも増えないんだったら意味ないところに使ってるんですよ、お金っていうのは。つまりお金は使って、でそれでリターンがないってことは使い方が下手なんですよ。で、こういう下手な使い方をしちゃう人は何でなのかっていうとですね、実はですね、お金で得する人とですね失敗する人とのですね行動が全然違うんですね。というわけで、今日の続きの動画はですね、お金で得する人、損する人の心理学という動画をですね、続きの動画としてご用意してあります。ぜひですね、番組タイトル下の説明欄、またはですね、YouTube のコメント欄の方にこの動画入れておきますんで、動画見ていただいて、ぜひですね、もう二度と、お金つまらないミスをしないようにですね、ぜひチェックしていただいて、脳が縮むのを防いでください。はい、ということで、続きは、YouTube のコメント欄の方からお会いしましょう。バイバーイ。